キラマヤ上がりたぼり。海に生まれ、海に育ち、海に遊び、海に祈る、海と共にある八重山の暮らし。これまで海の価値を測ってきたのは、魚が何トン取れたか、観光客が何万人訪れたかなど、お金に換算できる指標だけでした。けれど、研究のために石垣島を歩き、さまざまな人に出会い、対話を重ねていくと、決してそれだけではない海の価値が、そこにはあったのです。お金に換算できない価値を学術的なアプローチから実証できないだろうか。今、世界の潮流になりつつあるお金や物質面に限定しない社会と文化の豊かさを住民自身の視点から抽出する多元的価値評価。この手法を用いて八重山に暮らす人々の協力のもと、海の価値の住民参加型調査を行いました。楽しいで、いつも海に行く。お父さんお母さんと、まあ、あの頃車もなかったので、バイクの後ろに乗せられて家族で行ったりとかで、必ずね、食べるものを取ってきたわけ。小さなタコとかね、魚とかね。で、3月3日の浜売りの時にはごちそうも作って海に行くわけ。そしたらとってもね、清い気持ちになるわけ。自分を大事にしてもらえるね、女の子はね、悪いものが体に入らないように海に行くんだよ。みんなでごちそう、天ぷらとか持っていくよ。で、海に座って家族でごちそう食べて、もう大事な、私は大事な存在なんだなって思えたんですよ。お友達と清水一本になって海に潜って遊んだり、まあ、高校に行ったら護岸に座ってずっと海のずっと向こうを見てさ、話したわけ。辛いこととかね、悩みとかね。でもね、とにかく希望を話したわけ、自分はよ、あんなに思うさとか、あんなにしたいさ。自分の心を話すところが海だったんですよ。もうだからね、島を出るとき飛行機から海を見たときはね、涙が出そうになってで、東京からさ戻るときに海を見たら本当に涙が出て、今でも出るねやっぱり包み込んでくれるものだよね。で、そういうものが自然であり、そのまま残っていてくれる。で、残したいとか、そういう自然って、海も山があるから、山の上から海を見ると自然を全部見れるので、なんていうかね、正しく生きようとかもね、正しく生きようとかね、強く生きろうとかね、この島を守りたいとかね。白浜で暮らしたんだけど、めっちゃくちゃ海好きでした。みんなもう宝って言ってた。宝、おじいもおば、じいちゃんばあちゃんなんかも宝って、はあ、おっしゃる通りと思って。ここはすぐ近くに海があるので、行って朝を取り、朝を海で洗い、そのそばで子供たちが、ちっちゃい1歳2歳の子供たちが遊び、ばあちゃんたちがね、歩きをしたりね、おじいなんかが魚をサバリの船で持ってきて、私が抱っこしてる今息子なんかはね、はいっつって、はいこれ食べれって言ってさ、取ってきたウニをさ、そのまま口に入れられたりとかさ。で、うちの人は夕方になったら護岸に行って三味線を弾いてずーっと歌って、帰ろうって言っても帰らない、うわーって言って、はあ、この人は幸せだろうなと思って、めっ
身近でしたね、白鵬の宿は。まあ親父のおかげで、まあ、この寮とは海地とはつながったんですけど、まあ、じいちゃんもやった関係もあって、まあ、好きな海で仕事やろうっていうのは別に 苦でもないし、特に今一人でやってるわけだし、自由に仕事をやってて、まあ、その中でやっぱ海がどんどん変わっていってるなっていうのがやっぱりあって、人も多くなっちゃったし、街に出ても人多いし、観光客でちょっと残念だなっていうのがたくさんあって、でも今石垣は観光の島になってるじゃないですか、まあ、それはもう逃げられない、もう多分今後石垣の経済に一番必要な観光 財源となるはずですけど、逆にそれがなくても石垣今までできてたじゃんって自分で思うんですよね。だからそんな石垣に戻らないかもしれないんだけど、やっぱみんなが綺麗な海を保っていこうという考えがあれば、多分綺麗な海っていうのは戻ってくると思うんですよ。今学校の PTA やってて、今副会長やってるんですけど、まあ役員やってる時でも、まあ自分は漁師一のみんな分かってるんで、なんか例ですかって言われた時に、いや自分はこうこうこうで何でも協力しますよってもし海のことだったら教えますし、まあそれが始まりなのかなと思って、もうこれは本当に子供がちっちゃい時、保育園の頃からです。あ、そういうのも大事だなと思って、まあいろいろ、まあ言われたら断らないようにしておいて、逆に、まあ、マイナスになってるんですけどね、マグロ一本持ってきているとか、まあ、豊かになろうと思えば観光サービス業というのは大切な財源じゃないですか。サービス業というのはその中で自分だけ儲けよう儲けようと思ったら、それはやっぱ自然もどんどんダメになってくる。そこをみんな一人一人がちゃんと分かっていれば、休むときは休ませてあげたいですよね。なんかハーリーっていうのがさっき言ったんですけど、神事あれってあの魚の産卵時期にやってるんですよ、旧暦の。だからなんでその時期やったのか僕も分かんないんですけど、多分繁盛時期じゃないですか、その時期って。潜ったら必ず大きいのが取れる、釣ったら必ず大きいんですよ。ちょうど本マグロの産卵時期も重なってるんですよ。なんでわざわざこんな時にハーリーやるんだろうって昔と思ってたんですけど、で今思えばもう、あ、ちゃんと守ってるんだな、資源を。だからその意味合いが、まあ、本当のことわかんないんですよ。わかんないけど、多分そんな意味合いがあるんだなと思いますね。沖縄の漁師って多分知ってて、あとその時に重ねてやったんだろうな、うん、夜は海見えないんですけど、色はで空パッて見るじゃないですか、真っ暗で、もうめっちゃもう空一面星があるわけですね。もう周り島もないし、それの電気消したら、うん、それもうプレナタリウムみたいな感じで、その時はやっぱなんか嫌なこととかあった時にたまに消して空見るんですけど、なんかドラマであるみたいに自分ってちっぽけだなって思うんですよ。そういうのたまにやってストレス発散してます嫌なことがあったらね、でもちっちゃいことを考えてる自分が嫌なんですよ。だから前向き前向きといつも思ってますけど、多分漁師ってみんなそうじゃないですか、めちめち考えないです多分。仕事やればなんとかなるだろうと思ってるはず。多分それは親父も変わらずだと思います。母みたいな、お母さんみたいな感じです。私全然海で泳がないんですよ。私海で仕事してるわけでもないし、海は好きなんですけど、なんか
行くのもちょっと面倒くさいなって思っちゃったりするタイプなんですけど、シュノーケリングもダイビングも1回しかしたことないし、でも何かあった時になんかやっぱり見たくなるのが海というか、だからあと海は怖い場所っていう意識がすごく強くて、でお母さんって怖いし怖いし厳しいこと言うし時には優しいしみたいなでもずっとそこにいてくれるじゃないですか、お母さんで居続けてくれるっていうか、なんかそういう存在に近いなっていうのはずっと思ってます、うん、家出したことがあってプチ家出をその時も家の真下の海でひたすら愛犬と6時間ぐらい海をただ見て気がついたら寝ててみたいなのがあったんですけど、なんか安心感を与えてくれる、うん、場所ですね。海に泳ぎに行くというよりかは海にいる生き物に会いに行くっていう意識の方がなんか強いかもしれないですね。人で投げたりとかナマコ触ったりとかカニ追っかけたりとか、うん、今はねホテルとかでちゃんとパラソルとかもあってみたいな、いわゆるインスタ映えの看板があってみたいなビーチが多いから、島の高校生とかも結構遊びに行ったりとかするみたいなんですけど、うん、水着も買えるようになったしそう水着着てとかっていう子も増えたみたいなんですけど、私がちっちゃかった時は大体みんなそうでしたね。制服とか入ることがあってももう制服とかでジャバジャバジャバとかってやって、でカビラは流れが早いんで大体怒られて帰るっていうような感じでした。結構 見ることが多かったかもしれない。海は見るものっていう感じが強かったかも。見てなんか安心するものっていう、私は日常の一部っていう感じだね、まあ、自分の庭のような感じ、まあ、サップしたり観音したり泳いだり、まあ、自分に遊べる場所っていう感じだね。サップの上から立ってるからよく見えるんだよな、この変化っていうのが、潜らなくても感じる。で、堆積した台風の跡とか海底が違うのをリアルにサッポでこいでると分かるからね。だからそういうものを将来どうすればいいか、だから僕にできることはもう陸からの不純物を流さないような環境を、まあ仕事としてできないかなと今それを考えてる。もともと親父がまあ海んちでもあったし、まあ、海の永遠の師匠は親父だったし、いいも悪いも全部教えたし、あと幼い時に普通に好みがあるから、思い入れっていうのは思い入れっていう深い引き出しはないけど、なんだろうな、ナチュラル、当たり前、これが。で実際ダイビングも20年やったけど、この海が好きだからっていうのと、この島が好きだからっていうのもあって、高校卒業って島から出ないで、ずっとこっちいたけど、石垣の良さとか海の良さを知ってもらうためにダイビングをやったんだけどさ。でも、学んだのが多いよ、大人になって。当たり前すぎたったから、単純にマンタがいるとか、サンゴはどういうふうに育成してるとか、こんな環境で、こんなロケーションで、こういった水中ロケーションで、こんな風景があるっていうのも、島の人間は正直言ってわからんわ。ダイビングやって初めて海潜ってわかったから、だから一人共有するんじゃなくて、みんなで共有したいなと思って、それを伝えたいのが自分らの仕事であって。だからこれは壊れていくのはやっぱ嫌さね。残すやり方っていうのを自分なんかが痛感してる年代で伝承していかないと、おそらく気がついた時には大げさな言い方ぶっ壊れてる。もったいないよ、この島の海を捨てんの。生かすも殺すも一人一人のテーマじゃない。って気づかされたのはこの年代になってから。一番大事なのは人。気づくか気づかないか、伝えるか伝えないか、行動を起こすか起こさないか、壊すか、生かしていくかっていうのは全部人だから、
海とのつながりは人のつながりもあるし、人とつながってるから海も伝えられるし、海を知ってるから人にも伝えられるっていうのもあるから、大げさに言ったら自分の足元の原点だなと思う。ちっちゃい頃からずっと遊んでるので遊び場っていう感じがあります。浅いところでパチャパチャして遊んでて、少し大きくなってくると親と一緒に深いところまで泳いでたりとか、でそのうち、まあ、シュノーケルとか観光客の人とかにここに熊野見るよとか教えたりして、まあ、今ではマリンスポーツとかもちょっとやりながらっていう感じなので、いろいろ遊んでますね。自分がいつも遊んでるところはやっぱ地形も変わっていくし、サンゴもなくなったり戻ったりとかいろいろあるけどな、まあ、ずーっとやっぱいつ見ても綺麗だなと思う瞬間はあるし、そういう意味ではあんまり変わってないかもしれない。荒れててこう荒々しい感じもかっこいいなと思ったりするし、やっぱ少しこう街の方とかで働いて時間がない時に久しぶりに海行ったりするとなんか綺麗だなって思ったりするので、まあ当たり前だけどたまに感動も感じれます。僕ちょっと海怖いんですよ。深いところも怖いし、サメとかも実際に、まあ、見たこともあるので、まあ、怖いですけどなんか支えられてるような感じはあるので、まあなんかもうちょっともっと海のこと知りたいなとは思います。そういう逆に怖いから、こっちだと漂着ゴミとかもすごい多くて、で自分たちがあんまゴミ出してるつもりはなくても結構影響を与えてるので、やっぱそういうの見ると、まあ、悲しくなるの でツアーの時は、まあ、お客さんにこうペットボトル、まあ、自分もペットボトル結構買うんですけど、まあ、水筒を持てるなら水筒が、まあ、持てるようにした方がいいですねとかいろいろそういう話したりしてます。まあ、なんか環境を守りたいですね。あの漁師の家系に生まれて、まあ親父のこうずっと背中をちっちゃいの頃から見てて、で親父がこう漁師やってるその姿に憧れて自分も漁師になってるし、あの漁師だけではこう生計が立て、やっぱり今はどんどんこう水産資源が減っていく中で、漁師だけで生計立てるのが厳しくなってきてるので、親父はこう半分観光業もしてたので、そういった意味で自分もこう観光業に少しシフトしながら行ってるので、まあ海はもうまさに仕事ではあります。海っていうのが魚を取るという場所だけじゃなくて、集落の人にとっては本当に精神の支えの場所であるんですよね。その一つがこの祭りの中で海に関する歌が歌われたりですね、であと東この海から砂を取ってきて、それで、こうお線香を立てるとかですね、あの東の海に向かってこう願い事をする儀礼事というのも数多く今でも残ってます。例えば集落で一番大きい祭りというと法然祭という農業を称える祭りなんですけども、さっき言った海の歌が歌われるのは農家のこの農業を称える法然祭の中で歌われてたりしますね。よく沖縄だったらニラ行かないという言葉だったりとか、白穂だったらアーリヌトゥーっていう東渡ると書くんですけども、アーリヌトゥー、やっぱり海の彼方、向こうから幸せがやってくるっていう、まあ精神的な。海がもたらす経済効果、経済的価値っていうのは本当に計り知れない。で、白穂の青サンゴというのは、もちろんこの村にとっては財産なんですけど、この村を越えて、もう日本を越えて世界的な価値があるサンゴだと思ってます。で、最近のニュースでは、オーストラリアのグレートバリアリーフのサンゴが確か20年間で半減してると、50% まで減ってる。それだけ地球環境が悪化している中で、まあ、正確なモニタリングではないですけども、しょっちゅう海に泳いでる自分からすると、一応青サンゴの群衆の方は、まあ、無傷に近いかなっていう感じはしますね。まあ、本当にタフなサンゴではあります。タフなサンゴではあるんですけど、それは今、
ギリギリ持ちこたえて、それでもでも持ちこたえてるんじゃないかなと思ってて、白浜の海自体がとっても閉鎖的な海で、あのなんか外洋に排出、水が排出しやすいとかっていう状況じゃないので、あのもう本当に遠浅のラグーンなので、もしそこで閉鎖的な海でそういう排水が入ってしまうと、もうどうしてもサンゴに影響があるだろうと。今までこうギリ持ちこたえてたタフな青サンゴたちも死んでしまうかもしれない。そうなった時に、言い方悪いですけど、たったホテル、こんな、まあ大きいリゾートホテルではあるんですけども、たったホテル1個ごときで、その一企業の利益のために、集落の、そしてもう日本の世界の財産であるこの青サンゴが死ぬかと思うと、本当にもったいないなっていう気がしますね。守って新しい、こう、なんていうんですか、この価値を守ってこその僕は経済発展だと思っているので、ホテルを建つことの、もうこんな薄っぺらい経済効果のためにっていう感じです。失って気づいちゃダメだよっていうことを伝えるために、今いろんな人、地元の人に一緒に海行こうよっていうことで、サンゴの、はい、素晴らしさをちょっとでも伝えれないかと。ね、婦人会の皆さんも一緒に最近。僕からそうだね、海を取ったら、何が残るんだろうっていうのは考えても答えは出てこないぐらい全てですね。一番よく感じるのは、その抱えてた嫌なことやストレスとかそんなのも泳いだらやっぱり全部吹っ飛ぶ、嫌なことも。で、その日の楽しかったことを思い出すだけでもっと楽しく感じたりするし、で、魚見てやっぱり取る瞬間っていうのは、僕は森持ってホコツキ漁として魚取るんですけど、やっぱり取ってるその瞬間っていうのは僕だけじゃなくて多くの漁師が多分、アドレナリンが全開かな。そうで、自分は今年、まあ、うち、親父、父親を亡くしたんですけども、でも親父から本当に学べたことよりも、学んでないことの方がもう圧倒的に多くて、やっぱり生きてる時にもっとっていうのはあるんですけども、でもなんか嬉しいのが、この海で、まあ家族としてのつながりっていうよりかは、この海で、まあ、親子でもそうですけども、師弟関係っていうか、そういった意味でこう自分をつないでくれた場所ですね。もし僕が逆に漁師になりたいって言わなかったら、今頃全然なんか違う人生歩んでたら、あのうちの親父はあくまで家族のただの一員だったんですけど、とっても家族としてもそういろいろ深いつながりを親と持てたっていう大切な場所かもしれないです。だから子供に対する考えも今の方がなんかこの海を通して子供たちにいろいろ教えていきたいなっていう気持ちがちょっと強くなった。やっぱり生活ですね。あの幼い頃、祖母に必ず海に行く日相談してね、聞いて、お友達が、一緒に行ってくれる人たちが、あの確保できたら行ってくるっていう感じで、ほぼ一日ぐらい費やして、遊びもね含めて行くわけだから、朝取りに行って向こうで半分は遊んで、そうやって帰ってきた。そういうのがずっと繰り返してきて、つながってきてたけど、あの白穂のね、海を守る戦いに関わるようになってからは、海っていうのは水なんだけれど、もう島をもうしっかり守ってくれてる、あの、なんて言ったらいいの、命綱っていうか、サンゴ礁も含めてね、そういう要素がとっても強い、場所だなっていうことをずっと向こう白穂にいる20年ぐらいの間ね、感じながら過ごしましたね。海は人の母であるっていう言った人もいるけれど、同じ海を守る戦いの中でね、沖縄の方で金湾闘争の時にそういうの言い残した人もいるけれど、 まさにそうじゃないかなと、うん、母親的なね、大きなそういう役割を持って島をこう包んでくれてるっていう、そういう思いがします、うん、東京に長い間行ってたから、その時にそういう思い出とかを語る機会というのはあんまなかったけど、でもやっぱりすごい辛い時とかに、海にすぐ行けるじゃない。5分とか10分で。それはすごくやっぱり求めてたかもしれない。だから、そういう意味では、
あ、話しながらだんだん今分かってくるっていうか見えてくるのは、あ、癒されるために行くのかもしれない。ただ見るだけ、音聞いて見るだけなんだけど、やっぱ、うん、あ、そうですね、と、あ、石垣でも辛い時は5分でも10分でも海見に行ってますね。でっていうか、あ、もうよく考えたら1日に2回ぐらいは行ってるね。癒されに行ってるから、変な話じゃないの、もうぼーっとしたいっていう思いで行くんだけど、そうすると入ってくる。だから空っぽになると入ってくる。引き出しの中片付けてるみたいな感じで入ってくるんで、もうメロディーとかもうどんどん入って、もう浮かぶし、うん、あの、作ろうと思えば作れるんだけど、そういうプロセスがあると、海で空っぽにするプロセスがあってくるものは、やっぱり作ろうと思って作ってるのではなくて、自然に浮かぶやつっていうのが出てくる。海を通して生活をのその糧としてっていうのとはちょっと違うけど、どっちかというとメンタルな部分っていうか、そういうところではすごくお世話になってますね。ちっちゃい時からなんていう、その魚とかそういうのね、漁とか魚取ることにね、興味持ってずっとそれが目標でやってきたの で、その石垣に来た時に、そのこっちのね、漁師とすぐこう、まあ、出会うきっかけがあって、でみんなのこの あったかさじゃないけど、自分たちのこととか受け入れてくれたりとかっていう感じ で、また僕なんか生まれがね、ブラジルなので、自然環境も、まあ、似てるし、植物も似てるし、でこの人の雰囲気も似てるし、だからすごくこう居心地がいいところことがあって、で来てすぐあのよくその、ね、漁の現場とかその養殖とかそういうのよく見るきっかけがあって、その、まあ、石垣に来たらなんていう、何でもできるなみたいな、その自分の好きなこと何でもいろんなことに挑戦できる。今ちょうどこっちに来て10年11年目になるんですけど、やっぱ多分昔からこの沖縄にね、こうあるその漁の技術だったり、あとその海に対するこの一人一人のその漁師の思いとかね、それがやっぱこう、まあ、技術になって、そのね、毎日の自分の生活になって、それがまた自分のこう人柄になって、そのすごい、まあ、日々こういろんな、ね、漁師の先輩とこう話すきっかけがあるんですけど、もう日々勉強、その昔の誠だったり今の技術でもそうだけど、多昔からなんていうのかな、どんどんこう今の漁師の技術ってこう進化してきてると思うんですけど、そのね、自分も頑張らないとその追いつけないっていうか、また昔からこの受け継がれたものをこう将来にこうみんな継承した、継承っていうのかな、こうつなげていきたいっていう思いもね、あるから、ブラジル自身もなんていうんですかね、沖縄みたいなこの船サバニがあって、全く同じ形のものがあって、で多分その、ね、自分のこうひいじいちゃんが向こうに移民した時みたいに、沖縄からもいっぱい移民が行ってるんで、その時多分船大工とかその漁師たちが向こうに行って、で同じように多分向こうで船をの作る技術とかそういうの向こうにあの教えたりとかして、ここはまだ今未だにまだ木造船なんですよね、その船とかも。そうそう、なんでそのやっぱこう見ててもやっぱつながりがある、そのブラジルともこうつながりがあるっていうのがすごい興味深くて、沖縄の漁師もそうなんですけど、ブラジルの漁師もすごい信仰深い、命を海でこうかけてるんで、自分がいつでも死ぬかもしれないっていう、常に日々こう考えてるから、みんなから信仰深いですね。その面向こうでもこっちでもやっぱみんなね、この船に地元の人もなんていう塩を撒いたりとか、お酒撒いたりとかで、ニンニクとか米とか先輩たちもよく言われるんですよ、やってるみたいな感じで。そうそう、で向こうのそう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 、危ないよーっつってそうそうそう、で向こうの漁師たちとかもムービーとかでしか見ないんですけど、みんなだからみんなでこう船で集まってこうお祈りしたりとか、そうそう、でこう歌って賛美したりとかっていうのはすごくこう感じますね。だからそうそうそう、僕自身もまあそうなんですけど、そうそう、やっぱ海に出てね、いつなんていう自分のね命が、そうそうっていうのもあるから、神頼みなところしかやっぱないとこがあるんで、そうそう、まあ漁にしてもそうですね、今日魚がいっぱい釣れますようにって多分みんな心ではね信仰と希望と愛ですかね。うちの母はその海中の中でこうあのじいちゃんが漁したものを魚を売って、そして生活を
やってたってことがあるので、で、まあ、うちの父は公務員だったので、まあ、公務員のやりながら趣味っていうか、それをうち の, あの久高のじいちゃんのお手伝いをしながら、こう海のこうつながりをしてやってたんですね。でもちろん畑もしながら、だから確かに自給自足の時代だったので、海は魚はもうじいちゃんが取ってきたので、まああの畑のものはその山中のじいちゃんが作ったお芋だったりお野菜だったりでやってた、そういう生活をしてたので、私はもう自然の恵みは私たちの命のつながりってずっと思ってるんですよ。で私も小さい時はこう母の実家 の, あのじいちゃんが取ってきたお魚を隣の近所にお魚買わないとかお魚買ってっていうことで回って、そこからもらった収益で例えば豆腐だったり、まあ、あの時牛乳なかったのでヤクルトみたいなのを買ってもらったりとか、そういう本当貧しいけど心は豊かな、もうだって食べるのがないんじゃなくて、ぶつぶつ交換しながら、またはそれを売って得たものでまた他のものが買えるっていうことの中で食べるものの、あの生きるっていうかこうつなぎはしてきたので、と生活的なものは全般的にあの時はもう全部あの苦しい時代だったので、あの苦労したよと言ったってもうみんな同じだから、うん、あり得ることなので、保育家に30年余りもしてきたので、それを絵本を通してとか、うん、そういうので私はもうずっとあの海の芋を探しに行こうとかいう体験をしながらさせてきてるので、うん、そういう子どもたちとの関わりを増やしていけたらなって思ってます、うん、実際自分が現場にいるときはもうアンパル行ったりいろんなところ行って、その生き物がこういうどういった環境で生きられるよっていう、だから人も同じだよっていうのをつなげながら、だから自然と生きてる人間は共存だよっていうことも含めて保育園の時から私ずっとこれ言ってきてるので、サンゴが死んでるとその魚もやっぱりそこからいなくなってしまってるので、なんかやっぱりちょっと、うん、そういう関係でサンゴは気になりますね。やっぱり海っていうのは川につながってて、あの土につながってるじゃないですか。だから、農業してる仕事の中で海に、影響があったりするっていうのはもう考えてて、例えば畑に撒いてる肥料が海に流れて、まあ海の中のバランスがあの下に行ったり上に行ったりで影響を与えるんじゃないかなっていうのは常に思ってて、思っているし、畑やってる人は考えないといけないんじゃないかなっていうのは思ってますね。白穂の海って東の海ですよね、石垣島の中の。で東から恵みが来るっていう歌が法然祭の中であって、で僕この郷土芸能とか文化とか祭りが好きで、その歌の祭りの中の歌の一部で東の海から恵みがあって、この白穂があって人が暮らせてっていう、なんかそういうなんていうんですかね、歌のつながりでそういうのが好きで、そうだからその歌を歌ったり祭りに参加するっていうのも好きなので、うん、この芸能とか文化の中で海は大切だなっていうのもそうですね。で海のつながりが大切だなっていうのも思ってますね。青年会でハーリーに参加して、でみんなで海に感謝して、そこで三線弾いたりとか踊ったりとか、そういうのでは、まあ、海は大切だなって感じる時もあるし、あとはあの NPO を通して海の学習なんていうか勉強をする機会もあって、まあ大人になってもっと、まあ、子供の頃はざっくり海は素敵だなと思ってたんですけど、大人になってからあのじゃあ実際白穂の海がどうなんか世界的に大切なものかっていうのは最近が分かり始めてきたのかなっていう感じですね。あとは、うん、歌にしても子供の頃からざっくりただみんなが歌っているから歌っていたことも歌詞を見て、方言を見てそれをなんか勉強して、あ、まあ、日本語にすると標準語にするとこういう意味なんだなっていう分かって、その気持ちで歌う、こと、その気持ちで歌ってそれをつなげていくのが大事なんだなっ
とかいうのは思ったりしますけど、はい、石垣から見ている海ってずっとつながっているからそういうものもあるし、それから海をつないで家族とのつながりもあるし、で私農家だったからね、あんまり海なんか行かなくて、 でも父が畑仕事とか田んぼ仕事をやる時にもう必ずみんなを連れて行ったのが名倉の海のそばにあるスーラっていう田んぼがあるんですよ。でそこは小さい田んぼなんだけど、米狩りの時だけは全員連れて行くのね。で米を買っておいたらあとはかなり時間が余るのでちょっとみんなで潮干狩りに連れてってくれたのがあって、でそういうのも含めて私にとって海が癒しですね。つながりという言葉をきっかけに様々に語られた八重山の海の価値、その声を質的・量的なテキスト分析手法で分類解釈してみると、そこには5つの要素が浮かび上がりました。今こうして浮かび上がる八重山の海の多様な価値、これこそが本当の八重山の姿、この母なる海の価値を、志を同じくする世界中の研究者たちと共に、そして海と暮らす人々と共に証明していきます。海に生まれ、海に育ち、海に遊び、海に祈る。この先も海と共にあるために。